先輩方、2062年未来人ラジオの時間だ。今日で3回目なんだけど、なんで始めたんですかとか、まあいろいろメールをいただいてはいますけど、なんで始めた、特に理由はないというか、もうなんていうかやってみたかったとか、まあそんな感じの、まあ本当単純な理由かなということだね。それではもう早速いきますけど、ハンドルネームデュークさん、日頃の任務お疲れ様です。未来人さんの動画を毎回チェックさせていただいております。私は元自衛官ですので、老中あのロシア中国の脅威や北朝鮮の危険性はある程度把握していましたが、今回の未来のお話を伺い、やはりそうなってしまうのかと落胆せざるを得ません。私はもうただの民間人ですので、現役に任せる以外ないのですが、何か私にでもできることはありませんか。このままなすすべもなく日本が倒れるのを見ていられないし、ウクライナにロシアが苦戦している間に少しでも状況を整えて備えておくことが重要だと思いますし、この間に NATO への日本は加盟申請すべきだと考えていますが、いかがでしょうかという質問ですね。この手の質問はですね、結構多いんですよ。我々が何かしないといけないでしょうか、何かすることないですかって結構多いんですよ。気持ちはわかるんですよ。もうただ見てるだけでもう何もできない、悔しいみたいな感じで、まあ思ってらっしゃることでしょう。このデュークさん以外にもね、デュークさんはもちろんね、デュークさんはもちろん思っているけれども、その他の人というのももちろんそう思っている人が結構いるんですよ。結構こういった感じのメール多いんですよ。何かしたいと、協力したいという人がまあいらっしゃいますけど、個人個人じゃ結構難しいんですよ。束になれば結構強い、かなり強力な武器にはなるんだけれども、タイミングを合わせる場所も時間も合わせることができませんし、一体何をすればいいのかと、まあ、思ってらっしゃる人が多いんだけれども、私としては考え方を結構柔軟にしておけばいいんじゃないかなと思うわけですよ。結構今の時代の情報ってなんか流されてる人っていうのが結構多いと思うんですよ。もちろん自分をしっかり持ってらっしゃる人というのもいるんだけれども、それでもやっぱり多いんですよ。私はね、結構動画内で湯川秀樹氏の発言のことを何回か取り上げているわけなんだけども、まあ簡単に言えば、情報は真実は少数派に宿ると、ね、これを常に頭に入れていてほしいなと思うわけですよね。私はね、ある程度この間2062年に帰って、未来の歴史というのは一通り見てきたんだけども、これからものすごい変更報道というのが始まるわけですよ。そして大多数の人が残念ながら流されるわけですね。なんか日本っていうのは現段階の報道のその自由度ランキングっていうのはもうかなり低い位置にあるんですよ。とてもじゃないけど先進国のランキング順位ではないんですね。かなりやっぱり偏向報道がひどいもんだから順位が低いわけです。要するに偏向報道がひどいということは、嘘の情報に踊らされている国民がということなんですね。ねじ曲げられた報道、それを我々は聞く羽目になっているということなんですね。そういったことから、まあ、身を守る必要があるということ。もうこれは基本中の基本なんですね。その我々が一体何か協力すればいいでしょうか、何をすればいいでしょうかということなんだけど、もう基本を最初にしっかりしなければいけない。これは真実か嘘かというのをしっかり見極める力、もうそこから始まるということだね。だから今のロシアも真実を伝えるネットというのが遮断されるわけですよ。国民に都合が悪いですからね、ロシア政府から言えばね。そういったことから自分自身を、日本も
守る必要があるということなんですよ。これからもっとですね、個人で協力できることといえば、もうそういったことを真実をしっかり見極めて、まあこういったメディアで発信することではなかろうかと私は考えています。中にはね、その棍棒を持って戦いたいとかね、そういった人はまあ実際いるんですよ。もうあの体を動かして戦いたいとか、時空テロリストがもう襲ってきたらもうぶん殴りたいとか、ね、いらっしゃいます。もう本当協力したいと、何かしたいという人もあの気持ちはわかりますけれども、時空テロリストは我々に任せて、先輩方は周辺国の侵略を何としても止める努力、協力というのをしてほしいと考えているということ、もちろん我々も全力を尽くし、今の日本というのをしっかり確立できるような時空の流れに戻すことというのを、まあ、全力を尽くして、我々は今現在も任務に取り掛かっている最中だということ。例えば以前謎のフィンランド兄弟がいるということを言ったんだけれども、フィンランドは NATO に無事将来的に加盟することができるということなんだけども、これは謎のフィンランド兄弟の計らいということは、先輩方、一部の先輩方は理解しているはずだということだね。忘れているようで、まあもちろん私もね、その動画内でまだ言っていなかったんだけれども、我々の仲間である謎のフィンランド兄弟が NATO と協力することになったと、そういうことを仕向けたということでね、我々も今現在全力を尽くし、時空を元に戻そうと躍起になっているということだ。だから先輩方はまず真実を見極める力というのを持つ必要があるということ。知は力なりという言葉を聞いたことがあることであろう。そしてペンは剣よりも強しという言葉も聞いたことがあることであろう。これはどういう意味なのか、これは先輩方は しっかり考える必要があるということだ。今現在の SNS というのを駆使して自分の力で発信することというのも必要じゃなかろうかと考えているということだ。それが私からの答えかなということだな。まあ国民が束になれば、報道機関を圧倒する力もあるということは理解しておいた方がいいということだな。あと日本は NATO に加盟しないのかどうかということも言ってらっしゃるようだが、これは私からの発言は控えておく。なぜならば先を越される必要があるからだ。ここで発言すると先を読まれる可能性が高くなるがために、ノーコメントとさせていただこうではないか。もちろんこのままじゃダメだということは我々も分かっている。少なくとも元の時空には近づけたいと思っている。ヒントは両性の時空テロリストとの連携だ。あとはノーコメントとさせていただく。いいな、せっかくだから次の質問へ行こうかな。次の質問はこれだな。オレオ、ハンドルネームオレオ、私の将来の結婚相手または彼氏は外国人ですか？外国人であってほしいとの質問だな。どういう人物かちょっと見てみようかな。なるほど、若いな。若い女だ。高校生か。なんかダンスかな、なんかやってるような女だな。結婚相手もう見てみようかな。どれどれ。なるほどなるほど。彼氏、そして結婚相手というのは外国人なのかどうかというのをはっきり言ってしまえば、
日本人だ。外国人であってほしかったようだが、かなりいい人と巡り合うことになるということだけは言っておこうかな。落胆することはない。非常に誠実な男と出会うことになるということだけは言っておこうではないか。それでは次の質問へ行こうかな。ハンドルネーム加工人さん、いい名前だ。宇宙人とのコンタクトは一般人でも可能ですかということなんだけども、これははっきり言っておこうではないか。もちろん可能だ。そういえば先日ちょうど、私は魚釣りが好きなもんだから、一緒に乗った船釣りを今船釣りにハマってるんだけど、一緒に乗ったものが私の話を全く信じなかったから、 UFO を近くに降臨させたということだけは言っておこう。もちろん腰を抜かしていたということでね。いや、釣りというのは私はちょっと遠征とか行くもんだから、あの未来人だけど魚釣りが好きでね、未来ではあんまりもう魚釣りできなくなっているから、まあまあそこはまあ言わないでおくんだけども、それで近くの宿というのをいつも借りて泊まっているんだけど、まあ魚釣りやってた釣り友達というのがどんどん増えてきてね、そのある、まあなんていうのかな、小さな会社の社長と知り合いになってね、それで一緒に乗るようになって、で UFO とかの話になってね、で全然信じてなかったから、私もね信じてほしかったからね、そのなんとかグループとかあるじゃないですか、大きな宿泊施設、そこにいつも泊まるんだけどね、そんな高くないしね、バイキングだけどまあそんなに高くないし、リーズナブルだからいつもそこに泊まって、その方とね、釣り具をそこで洗ったり、それでもただ帰るだけ、内臓も取ってね、ただ帰るだけにしているんだけどね、その人が全く信じないわけで、食後にね外に行って、その人気がないところだったらその降臨させることができるということで、行って降臨、上空に停泊させて、で降臨させたら、もう言葉も何にも発することができない状態で、ただただ腰を抜かして、その地べたに座っていた、もうおろおろしていたということでね、もうその方はもう完全に信じるようになったということで、コンタクト方法はまあ個人で少しコツがあってね、そのコツを完全に掴んでる人に頼めばいいんじゃないかなと。まあそういったサークルがあるのかな、今の現代人というのはね、そういったところに参加すればいいんじゃないかなと思いますよ。本当に停泊させることというとか、本当上空にね、50メートルぐらいに超巨大な UFO を出現させることができたりする人たちっていうのがね、日本にも結構いるから、そういった方に頼めばいいんじゃないかなと思います。最近現代人の芸能人のあの人がテレビの取材中に見たとか言って騒いでましたね。本当筒型、葉巻型か、ロンドンハーツのアツシ先輩かな、その人がなんか、もう1年か2年ぐらい前だったかな、まあだから存在自体はもう完全に認知されていますから、あとはその接触、本当にいるかどうか自分の目で確認したいという人がまあいれば、ね、そういったのを少し、ね、探してみて、それでまあ参加したりしてみればいいんじゃないかなと私は思いますね。次の質問に行きましょうかね。ハンドルネーム D さん、宇宙人はいつ来ますかということなんだけども、もう毎日常駐しているということは言っておきます。日本に常駐しています。次の質問に行きましょうかね。ハンドルネーム M さん、ロイドさんは独身ですか、ロイドさんとお付き合いしたいです、お願いしますということなんだけども、ロイドは独身だけれども、ロイドと付き合うことというのはかなり難しいと思います。喧嘩したら多分命がいくつあっても
足りないと思います。怒りっぽいしね、もう我々も近づきたくないですからね。もうちょっと機嫌が悪い時とかね、舌打ちされたら爆風が吹きますからね。ほんで髪の毛から静電気が出て、で感電してしまうから、多分何回か死ぬことになるから、やめておいた方がいいかなということだね。次の質問に行こうかな。ハンドルネームホーさん、ミライジンさん大好きです、結婚してくださいということなんだけども、ミライジンっていうのは基本的に結婚、現代人と結婚することが難しいからね。もう兵道が一回現代人と駆け落ちして、もう無期謹慎みたいな感じで、今現在ね、私と共に島流しみたいな感じで現代にいますからね。そういった感じの罰を食らいますから、まず結婚は難しいんじゃないかなと思います。まあ食事とか、あとはまあいろいろね、ちょめちょめとか、まあいろんなことはできますけど、結婚はね難しいかなということだね。もしあれだったらね、LINE とかに写真をね送っていただければね、見ますからね、どれどれということをね確認しながらね見ますからね、ということですね。ということでね、今日はもうこの辺で終わるとする。それでなんかどれくらいの間隔でこの更新されるんですかとか来ましたけど、まだはっきり決めてません。多分私もその都合が悪い時というのは本当に都合が悪い時で、ずっと継ぐことがありますから、その時はもうダメだし、まあ決まっていないということは言っておこうかな。ということで今日はもうこの辺で終わるとする。それではまた。